カムスターマヤです。1週間ぶりのビサイ語の講座ですね。お元気でしたか？カムスタムタナン。私は元気ですよ。今回のビサイ語のレッスンは体の部分、そして病気や体調や風邪に関するビサイ語の表現を教えたいなと思っています。では始めます。まずはいつものように新しい単語の紹介からいきたいと思っています。今から頭から足まで体の部分を一個ずつビサヤ語でどうやって言うかということを教えていきたいなと思っています。では始めます。はい。ラワス、ラワス、ラワス、ラワス。ラワスは日本語で言うと体のことです。ボディですね。体です。はい、次はウロ、ウロ、ウロ、ウロです。ウロは頭のことです。はい。また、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 または目のことです。いいですか？ラワス、体、ウロ、頭、また、目のことです。はい、次いきますね。ババ、ババ、ババです。ババの発音気をつけてくださいね。フィリピン語で同じスペルの言葉があります。意味が違います。いいですか？ババは口です。ババは口です。いいですか？はい。で次はニポン、ニポン、ニポンです。ニポンは歯のことです。ニポンです。いいですか？はい。次はカモト、カモト、カモトです。カモトは手のことです。いいですか？ババ、口、ニポン、歯、カモト、手です。いいですか？はい、次いきますよ。イロン、イロン、イロン、イロン。イロンは花のことです。花です。いいですか？イロンです。イロンです。はい、次はダルンガン、ダルンガン、ダルンガンまたはドンガンです。いいですか？ドンガン、ダルンガン、ドンガン。日本語で言うと耳のことです。いいですか？イロン、花、ダルンガンまたはドンガンは耳のことです。はい、次いきますよ。ブクトン、ブクトン、ブクトン、ブクトンというのは腕のことです。これですね、腕です。はい、次はアバガ、アバガ、アバガ。アバガっていうのは日本語で言うと shoulders です。肩のことです。shoulders ですね。はい、次はリコッド、リコッド、リコッド。リコッドっていうのは背中のことです。back ですね。ブクトン、ブクトン、腕、アバガ、アバガ、肩、リコッド、リコッド、背中です。はい、次。ドッグハン、ドッグハン、ドッグハン。ドッグハンっていうのは胸のことです。胸です。いいですか？はい、次はカシンカシン、カシンカシン、カシンカシン。カシンカシンは心または心臓のことですね。はい、カシンカシンです。はい、ティヤン、ティヤン、ティヤン。ティヤンっていうのは背中のことです。背中、お腹のことです。ごめんなさい。お腹です。トミーですね。ドッグハン、ドッグハン、胸。カシンカシン、カシンカシン、心または心臓ですね。ティヤン、ティヤン、ティヤンはお腹です。トミーです。いいですか？はい、次。トゥーホッド、トゥーホッド、トゥーホッド。トゥーホッドは膝のことです。英語ではニーですね。いいですか？トゥーホッドです。トゥーホッドです。はい、次はティイル、ティイル、ティイル。ティイルというのは足、フィートのことです。ティイルです。ティイルです。いいですか？はい。
tudlo、tudlo、tudlo、tudlo は指のことです。手の指。そして足の指です。全部 tudlo で言います。両方とも tudlo で言います。はい。tudlo、tudlo です。はい、もう一回発音します。tuhod、tuhod、に、膝、tiil、tiil、足、feet ですね。そして tudlo、tudlo、指です。はい、最後。hawak、hawak、hawak は腰のことです。ヒップですね。hawak です。hawak です。はい、で次はロボット、ロボット、ロボット、ロボットというのはお尻のことです。はい、ロボットです。ロボットです。お尻のことです。そして、パー、パー、パー。はい、発音気をつけてください。タガログ語で同じ言葉があるんです。でも意味が違います。いいですか？ハワクはヒップですね。ヒップ、腰です。はい、ロボットはお尻です。ロボットです。そして、パーは足、または、英語では legs です。legs。さっき意味言わなかったんですね。パーは足、legs の足です。legs です。さっきの til は足の feet です。パーは legs の部分です。いいですか？はい。そして忘れたこと一つあるんですよ。これですね。髪の毛。髪の毛はここに書きます。ブホクです。ブホク。ブホクです。はい。終わりです。よくわかりましたか？はい。次は頭が痛いとかお腹が痛いとか体調が悪いということのビサイ語での言い方を教えたいと思います。では始めます。はい。まずは体調が悪いということをビサイ語で言いましょう。はい。言い方はこれです。よく見えるかなです。はい。ごめんなさい。Lain akong lawas です。Lain akong lawas です。lawas はさっき習いましたね。体のことです。で、akong は私のということです。いいですか？私の体です。akong lawas または ako ang lawas です。同じですよ。akong と ako ang は。はい。で、lain というのは良くないって意味です。いいですか？良くないです。not good ですね。英語にすると。lain akong lawas は日本語で直すと体調が悪いって意味です。いいですか？ lain akong lawas 私の体は良くないって意味です。はい、次はkalintura kalintura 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 kalinturaは日本語では熱のことです。fever ですね。熱です。で、私は熱がありますというのはビサヤ語で言うとギカリントゥラコギカリントゥラコギカリントゥラコです。私は熱があります。または過去形の私は熱がありましたっていう言い方です。いいですか？ギカリントゥラコギカリントゥラコ私は熱があります。はい、次いきますよ。次はウボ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 は咳のことです。カフですね。ウボです。ウボです。で、私は咳があります。ってことは、ね、ビサイ語で言うとギウボコギウボコです。ギウボコギウボコギウボコです。ギウボコというのは私は咳がありますまたは咳がありましたという意味です。いいですか？ギウボコです。いいですか？はい、次シップオンシップオンシップオンです。シップオンは鼻水のことです。いいですか？シップオンです。はい。で、私は風邪をひいています。鼻水が出ますというのはビサヤ語で言うとギシップオンギシップオン
ko. gisipon ko です。鼻水が出てます。私。いいですか？私の鼻水が出てます。私は風邪をひいてます。ということです。gisipon ko です。gisipon ko。いいですか？はい、次。pagaw。pagaw。pagaw というのは声が出ませんということです。私はもうすぐです。pagaw です。pagaw。声が出ませんのことです。はい。gipagaw ko。gipagaw ko。gipagaw ko です。gipagaw ko は私の声が出ないですという意味です。いいですか？gipagaw ko です。はい。最後の2つですね。次はdangas。dangas。dangas。dangas です。dangas というのは熱が少しあります。または熱になっている途中です。のことですが、dangas です。いいですか？ちょっと暑いって意味ですね。ちょっと暑くて熱っぽいんだなっていう、なんか、気分、体調です。いいですか？はい、dangas です。dangas です。で、私は、熱っぽいです。って言いたいときは、gidangas ko。gidangas ko です。gidangas ko です。いいですか？はい、そして最後は、この表現です。sakit, akong またはako ang は akong と ako ang は同じ意味です。私のって意味です。で、sakit は痛いです。痛いです。sakit, akong は私の何々が痛いっていう意味になります。例えば、私の頭が痛いですって言いたいときは、sakit, akong ulo です。sakit, akong ulo です。わかりましたか？はい。じゃあ、もう一回ですね。どうしましょう。はい。じゃあ、私のお腹が痛いです。私のお腹が痛いです。というのは、ビサイ語で言うと、sakit akong tiyan。sakit akong tiyan になります。sakit akong tiyan。sakit akong tiyan です。はい。あと、最後の2つご覧しましょう。はい。次は、私の歯が痛いです。歯。ngipon ですね。ngipon。sakit akong ngipon。sakit akong ngipon になります。私の歯が痛いっていう意味です。はい、最後は、私の肩が痛いです。肩が凍っています。肩が痛いです。はい。sakit akong abaga。sakit akong abaga になります。もう一回ですよ。sakit akong abaga です。いいですか？ sakit akong ulo、頭が痛い。sakit akong tiyan、お腹が痛い。sakit akong ngipon、歯が痛い。そして、sakit akong abaga は、肩が痛いっていう意味です。はい、簡単ですね。よくわかりましたか？では、今回のビサイ語のレッスンはここまでにします。質問とか他に習いたいこととかがあれば、ぜひ下のコメントのボックスに書いてください。Daghang salamat! Maayong gabi! Bye-bye!